前橋青年会議所がお送りします。起立、注目、礼。城東小学校児童の皆さん、こんにちは。私はこの4月に城東小学校に移動したばかりなので、皆さんとはほんのわずかしか会うことができませんでした。早く学校が再開され、元気な皆さんの顔を見たいと毎日思っています。校長先生は小学校5年の理科で星の勉強をしてから星に興味を持ちました。これから少し星の話をしたいと思います。3月に臨時休校が始まりましたが、夕方の西の空にとても明るい星が見えていました。宵の明星と言われる金星です。この金星は4月もとても明るく輝いていましたが、5月に入るとだんだん沈む時間が早くなり、あと2週間もすると夕方の西の空で金星を見ることは難しくなります。今度は6月の終わりから夜明け前の東の空で見えるようになります。一緒に見えていた冬の星座のオリオン座もすっかり見えなくなり、頭の上には北斗七星で有名な大熊座が見えています。寝る頃には夏の星座のさそり座や明るい木星が南の空に顔を出します。季節が夏に向かっていることが夜の星からもわかります。それだけ休みが長くなってしまったということです。今日と明日、城東小学校では家で取り組む自習課題を渡します。毎日少しずつ取り組んでください。テレビやインターネットなどでも一人で取り組むことのできる勉強や運動などを紹介して皆さんを応援しています。参考にしてください。先生方も6月からの授業に備えてわかりやすく教えるためにはどうしたらよいか、毎日研究をして過ごしています。休みが長くなりましたが、早寝早起き朝ごはんが毎日できているでしょうか。学校が始まっても困らないよう、生活リズムだけは崩さないよう心がけてください。また簡単な運動でも良いですから続けてください。校長先生も学校の階段を4階まで上り下りするなど体を動かしています。スーパーなどで出会う人は皆マスクをつけて予防していますね。それと同じように手をしっかり洗うことでうつることを減らすことができます。皆さんは1日何回手洗いをしていますか？暖かく天気の良い日が多くなりました。皆さんも外で友達と元気に遊びたいと思っていることでしょう。でも皆さんが家にしっかりいたおかげで前橋市は新型コロナウイルスの広がりが抑えられています。あともう少し我慢してください。できないことを悲しむのではなく、今できることに喜びを持って取り組みましょう。学校が再び始まったら、一人一人の頑張りを持ち寄ってみんなで成長しましょう。改めて学校はみんなで過ごし、みんなで学び、みんなで笑い、みんなで成長する場所なんだなと思います。この大変な経験はこれから何十年も生きていく中で役に立つと思います。だから今を頑張りましょう。先生方も皆さんと勉強したり運動したりできる日を楽しみにしています。以上、学校が始まることを心待ちにしている城東小学校校長小谷でした。この時間は前橋青年会議所がお送りしました。